の電車は約比叡山口行きワンマン電車です。このドアチャイムどこかで聞き覚えはありませんか？電車です。This train is bound for Young-そう、このドアチャイムは、大阪メトロのドアチャイムです。なぜこのドアチャイムを使用しているかは不明ですが、712号車のドアチャイムは、エーデンにとって初めてのドアチャイムとなります。